従いその姿を現せ。我が命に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 従いその姿を現せ。皆さん頑張り。任せといて。分かってます。ついにここ。みんな行くわよ。ジェシカ殿のハーロン先生。それじゃあ気をつけるのですよ。承知。
城内へは入らせんぞ。死ね。
灼熱の炎全てを飲み込む。